主題歌は僕自身初めての経験であり夢の一つでした。鈴木伸之が自身が主演する東海、富士系ドドラ、バントマンの主題歌、生涯ヒーローを担当。同曲が10月13日に配信リリースされることが決定した。数多くのやドラマに出演し、俳優としてその名が知られている鈴木伸之だが、この世界への入り口となったのは2010年の LDH ボーカルバトルオーディションに。劇団エグザイルを経て、そのキャリアを積み上げてきた今、満を持たしての主演&主題歌が決定した。バントマンは、犠牲バントのように誰かのチャンスを送り出す選手の第二の人生を描く、スポーツエンターテイメントドラマ。中日ドラゴンズと初タッグにも注目だ。主題歌、生涯ヒーローは、君に捧げる応援歌がで2770万回もの再生数の叩き出している、広島出身のシンガーソングライター、ヒッピーがプロデュースを担当。ギターを中心とした爽快なロックサウンドを従いながら、歌詞やメロディに熱い思いをぶつける鈴木伸之の歌声に、多くのリスナーが勇気づけられること必至だ。生涯ヒーローは10月13日に配信リリースされる。リリース情報 2024.10/13 ONセール鈴木伸之デジタルシングル、生涯ヒーロー番組情報東海、富士系ドドラ、バントマン10月12日スタート。毎週土曜23時40分24時35分、バントマン番組サイト https://www.tokaitv.com/bentman/鈴木伸之official サイト、ハットプス www.sonymusic.co.jp/artist/novukisuzuki/